マクミランエステートグローニングストアハウスにてハグでやっていきます。ハロウィンなので溶けてます。そして今日はですね、ハグの中で一番使わないアドオン、血が混じった泥やったかな。もう本当に使わないから名前も全然覚えてなかったんやけど、罠の効果範囲を 30% 拡大するっていうアドオンなんですよね。でこれね、使っちゃうと罠からだいぶ離れたところで生存者がいるときに罠が反応しちゃうからさ、でそこに即飛びするとね、生存者と結構離れた状態でワープしちゃうんだよ。だからポンってね、飛んでも殴れないと、そういうことが起きちゃうんですが、このハロウィンイベント中はこんな感じで加速してるからさ、追いつけんじゃないかと思ったわけよ。だ今ならこのアドオン使えんじゃないかと。結構加速する機会が多いじゃないですか、このイベント。それを活かしてやっていきたいなと思います。ここに2個罠かいたから離れるじゃろ。離れた、 OK。 これ適用してる？わ、適用してたら、適用してそう。はい、 OK。 これはさすがに 4.4 でも間に合う。 OK、 よかった。で捕獲はね、割と普通で、まあ、堕落で最初遅延して、ずさんで傷つけてナースコールで見るっていう割といつものハグ構成ですが、ライト狙ってる人が2人いたんでライトボーンつけてきてみました。でもう1個のアドオンの方はセミで飛べる距離を伸ばしてます。これは鉄板やね。ここはね、まあいいかもな。こういう通路のところに入っといたら救助に来た人引っかかる人、ここまでは索敵できないだろうし、しかも今回泥でこの罠の有効範囲が広がってるから、隅っこ通られても罠が反応するんじゃないかな。そういう生き方しそう、今回に関しては。あの釣り位置守りたいな。そういう立ち回りにするか今回は。泥生かし、あ、そっちかかんのかい。あー、救助行ってるな。一発殴っといて、さらにあれ踏むっしょ、踏んでるね。よっしゃこれいける？あー、さすがに。あ、救助後の加速もついてるからこれは追えねえわ。しかもハロウィン加速こっちはついてないからねこれ追いつけないわ。なんなら生存者の方が足早いまである。今なんか赤く光っとったな。回復してるな、近くで。でもね、これは落ち着いて罠かいて、でこっちもかいとくわ。しれっとこっちから来る可能性もあるからな。あ、回復終わったね。割と近くで回復しとったべ。加速したいな。あえて離れて、そう、回復した人が来るよね、そりゃ。 OK、 でこれで加速してるから OK すぐに追いつけると。でレナートさんも回復完了してるから、近くでね。もう一回来るんじゃないんかな。どうやろう。ほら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 。ね。あそこでちょっと見えてたんよ。いいぞ。これいいぞ。飛べ。んで書いて。レナートさん来る？さすがに来ないか、怪我だと。あ、おるわ。よーし。いや、いい罠。これ釣り交換行くな。はい、オッケー、釣り交換で、この人、あ、オフレコやね、殴っとこう。いや、ダメか。見た、使ってくれたのはいいで。あえライトボーンなんすよ。まあこれはね、行っちゃうわ、どうせオフレコやし。はい、で書いて、オフレコを一発殴っとくっていうのも良かったんかな、わからん。んで、お、いいね、来たな。あの虚無の入り口ね、罠かいたりね、トラッパーの罠置いたりできないんですよね。これ何、抑圧の同盟、抑圧の同盟使い、なんかしばらく前からちょいちょいいるよね。 OK、 ちょ、虚無行くか。虚無行って足の速さを早めてから戻ろうぜ。どうやろう、そんな余裕はないかな。どうまだ救助はされてないけど。よし、足早になった。
今なんか罠発動してる音したな。虚無まで聞こえんねや、あの音。どう？来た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 。ちょっと止め。距離が足りない。あれ？あ、もう発動終わってる。よーし。オッケーオッケー。探知不可、足早が効きました。で、向こうでしっかり直してんな。いいぞ。で、奥まで釣りに行きたいね。まあ、罠壊されてる。俺の罠がもうあと2つしかない。いっぱいかかんと。よっ。ちょっと、初釣りなんよな。これ全員1回ずつ釣ってる？非常に効率が悪いっす。ハグでやってはいけないことしてる。発電機残り2台やろ。しかも、こっちに固まってるわけでもない。あ、やばいね。やばいね。まあでも、ハグなら遠距離キャンプができる。これなんとかしたい。この人救わせないようにしながらしっかり発電機も見に行かんとな。早くしてね。これちょっと邪魔しよう。オッケー。で、これで出血してるから、やり直しよう。オッケー。で、おい。あ、ちょっと早くない？危な危な適応してるかこれ。釣ってる場合かな。複数ダウン取っていいかな。看板面かも。おっし、おっし、間に合う。オッケー。デッドハードしっかり待って、2ダウン取って、これはもちろん運ばない。で、2ダウン取れてるから、さすがに発電機回してる場合じゃないよな。いや、回すのも最善なんよな、ハグに対しては。ああ、これオフレコだ。まあ、殴らんのしゃあないよね、これ。おい、殴ってこれ釣り交換するかな。しないか。おお、そっとしてる。ナースコールで見えるんすよ。はい、オッケー。このダウンはラッキー。よし。で、オフレコの子。あ、君じゃない。あ、オフレコの子踏むぞ、あれ。よし、オッケー。一発殴ってあるからね。そんで、あの子も殴ってあるから、これ追うだけやな。ちょっと追い優先するわ。これでダウン取れれば全員ハイズリいけるか。終わらせよう。で、絶対に起こさせないようにしていけば、向こうに追いやれば起こすこともできないよな。起こされたらね、ちょっと状況適応があったりするとめんどくさいことになるから。あ、ミスった。何してんの。はい、で、さあ、人がたくさん倒れてる方に行かせない。それで勝てる。この二窓でやる。罠かいて、あー、間に合わんな。 4.4 やからな。 4.6 やったら間に合ってましたが、まあ、OK。 はい、これで不滅がなければ全滅のはず。いやー、勝てたね。よかったよかった。めっちゃ危なかったけど複数ダウン取っててなんとかやりきれました。結構序盤に来たんじゃないかな、この足早めた状態で。罠の有効範囲が広がるっていうのがね、あの、釣ってる場所的に行きましたね。そう、あの通路を塞ぐような罠置いといて、で、遠回りしたらワンチャン踏まないかもみたいなのをだいぶ防げるもんな。罠の有効範囲が広がってるから、ちょっと広めの通路を全部カバーしてたと思う。なので生きたと思いましょう。はい、今回みたいな使い方の時に一番生きるような気はするからな、この罠の有効範囲が広がるってやつ。で、今の AFC 時代でもさ、こんだけ釣った位置から離れて罠かいて、で、自分も離れてって状態で遠距離キャンプしてればね、全然相手が自力抜けするような心配はないし。ハグは結構キャンプするキラーではあるが、罠でキャンプするので、この AFC で抜けられちゃうようなタイプのキャンパーではないからね。そこまでもともとあんま影響は受けてない気がする。よし、罠かいといて、自分は他の発電機索敵しながらも罠で救助を遅延させてキャンプする。そうなるのがハグの魅力やとは思っているので、ね、いい感じに決まりました。
ちが先に見つかった。よかった、これで確定勝利だが、見つけることはできなさそうやわ。失血死だ。でん、というわけでハロウィンのハグでございました。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。